Peggy 18. はい、こんにちは、ラビットです。皆様いかがお過ごしでしょうか。デイメア1998の実況プレイを始めていきたいと思います。いやー、公式からね、先行プレイのキーをいただく機会をいただきまして、ライブ配信でもね、詳しく言ったんですけれども、デイメアのね、紹介動画を出したら、それを見て、すごくね、ありがとう、嬉しいよ、みたいな感じでコンタクト来まして、で、よかったら体験版プレイして、で、視聴者のね、君の視聴者の皆さんにもプレイしてもらいたいから、いくつかキーあげるから、5つもね、くれたんですよ、キーを。すごい嬉しくて、うん。で、いつもね、お世話になってるメンバーの皆さんに、希望する方いますかみたいな感じでね、みんなで楽しく遊ばせてもらってますけれども。で、全部英語なんで、日本語字幕をつけました。で、実況あり版と実況なし版を用意しましたので、実況なしがいい方はね、概要欄のリンクからそちらへ飛んでいってみてください。それではやっていきましょう。はい、難易度設定ですね。ビギナーモード、ビギナー、デイメアモード。デイメアモードから行きたいかな、これ。うん、アシストとかあんだね。エイムのアシスト、オート、自動もあるんだね。デイメアモード、やっていきましょう。これね、なかなかの難易度です。RE2 のね、一番上の難易度、ハードコアだっけ？もう名前忘れちゃった。ハードコアだよね。ハードコアぐらいゾンビが強いですね。もうやったんですけれども、あとは予告編で、ね、しっかり見たんで、内容は大体分かってる。このバチンってね、反抗するのがいいよね。ワーニング !This is a work in progress! だよね、うん。まだ完成品じゃないから、そのつもりで見てね、みたいなことだけど。インベイダースタジオですよ。これインベイダースタジオ要チェックでね。で、あれ、セベラルアワザグハブゴーン。ちょっとね、フォントがちっちゃいんだよね。これだけちょっと気になるなとは思うんだけど、大画面でやればね、まあなんとか見れるんで。まあ、この辺のストーリー見たい方はね、一時停止して、よかったら日本語字幕読んでみてください。研究所でね、これ、呼ばれたってことで、出動がかかった。We have a problem of submagnitude here. There's a situation in the building that requires... There's been a terrible mishap. I think we've been exposed to some kind of gas. A corrosive agent that latches onto the lungs, warping people from outside. Can anyone hear me? God's sake, please! Rebecca Jordan. Rebecca Jordan. Rebecca を冗談でつけたよってことなのかな。信号喪失。レベッカ、冗談でレベッカみたいな感じだね。They forgot to mention in the initial brief that it's also a new type of chemical weapon that kills almost everyone it afflicts. Rest assured, all entrances and exits to the building were automatically sealed at the first sign of a breach, which is standard security protocol when these mishaps occur. Your teams will infiltrate the facility as such. Epsilon, you'll enter via the central lobby on the second level, which serves as the main access point, and edge your way to the laboratory.Delta, you will simultaneously sweep through the lower levels where the main laboratory is located. According to our intel, the basement is where the so-called gas leak occurs, so proceed cautiously. Be advised, this operation's status has been raised to priority red. Repeat, priority red. You all know what that means. This won't be the simple snatch and grab you were initially led to believe. Good luck, gentlemen.Priority red. You do understand that this assignment could be our last. Well, you know, if I were a betting man, I think I'd bet that the odds of, making it home in one piece are, a lot better with you on the battlefield. But that's if, you know, Gomer Pyle doesn't put us down first.Just shut the fuck up, Leave. Goddamn motor mouth. Don't let him get to you, kid. That shepherd squawks at anyone with a bigger stick.
was just pretty much everywhere. Never should have pulled his ass out that far back at Room in 94. Thanks, Hayden. Understood, Major. Get it. I mean, I don't know. Maybe I should just let the past go. Romero Fort Gulf, this is HQ. We hold you on gadget and show you entering the airspace above the island. You should be within visual range of Aegis at any moment. Over. HQ, this is Sandman Actual. In descent for November Foxtrot, India. Standing by for mission go. Sandman Actual, this is HQ. You are mission go. Authentication Echo Gulf 394 at time 0227 Zulu. Out. We're mission go. This is the second platform. And the end of the line for you, lead. Green will infiltrate the laboratory via the third platform. After that, Raven and I will hold position at the external loading bay and remain alert 5 to pick you rubber suckers up upon completion. At which point, we'll recoup on Platform 2. Keep your comms clear as a precautionary measure. Over. Roger that. Comms clear. En route to primary objective. Over and out. オーバーナウ、さあ始めていこう。やったー、自分で操作できてる、嬉しい。あー、ヘリがよく見える。あー、いいねこれ。あー、やっぱいいですね、結構いいですよ、ちゃんと画質とか、うん、思ってたよりずっといい。やってみると違うね、やっぱり。ふん、あ、パンチパンチできる、パンチできるよこれ、これ嬉しいな。いや、面白いな、パンチのモーションがいいね。うん、インベントリー、派手スマホ来た、これ。さあ派手スマホ見てみよう。ちら、あー、いい感じですよ。ちっさちっさいな文字。これゲーミングモニターでね、フル画面でやっと見えるかなぐらいですね。やるならね、画面でかきゃでかいほどいいねこれ多分。うん、まあ、臨場感はあるね。その場にいて不便。お、走れる、走れるぞやった、走れる、来たこれ、走れるよ、嬉しい嬉しい。あ、スタミナゲージ出るね、右下に。あ、いいじゃんいいじゃん、思ったよりいいですよ。派手スマホはいいんだ。ちょっとアクション的にどうなるんだこれ。え、構えるができない。あ、武器これで持てるんだ。番号だね、4番でサーチライト。はいはい、開いた。さあ出てこい、かかってこい。クリア、クリア、走れる、ける、おりゃー、出てきたって関係ねえぜ、わかったよいいないいなこれ、スプリント。フラッシュライト4番。ああ、うんうんうん、そう、少しね、少し やったんで、あの予告編よく見てるしね、少しだけね、紹介で出した体験版より変わってるみたいですけどね。ここ開けないよね。Copy that. Objective confirmed. Looks like the contagion leaked out from a couple tanks crammed into the area. There are also sure signs of a firefight explosive residue. 了解。了解だ。これは一緒だね。あ、いいな、いいな。あ、バックでスプリット。あ、前にしか走れない感じだね。分かった分かった。動きを練習しないとね、これちょっと。いいですよ。これいいよ、結構。うん。あの、フォントがちっちゃいっていうのは多分わざとだね。この、ここの現場にいる大変さを表現したいのかもしれない。そういうことにしておこうかな。読ませようとは思ってないのかなっていう感じですね、なんか。何これ？なんで、骸骨なの？ああ、ムービー入った。マービン？マービンいるのかな？まあ、なんで骸骨なんこれ。なんかで溶けちゃう感じだよね、サンみたい。It's about time you guys got here. You're with emergency response, right? That's right, Agent Liev. How's the leg? Oh, it hurts like hell. But I'll be alright. Can't move very far though. That's unfortunate. Listen, I need to search this place for survivors. I'll come back for you as soon as I can. Survivors? Yeah, well...Good luck with that. ああ、影がいいね。影の動きが。I'll be waiting here. I just need to rest my eyes a little. マービン。よし、ターミネイト。うん、他に何もできない。他に何もできないよ。私が永遠に眠らせてやろう。私はヒールなんだ、マービン。残念だったな。
リロードウェポン、リロード、ね、ファーストウェポンとスローウェポン。長押しすると、普通のリロードで、ピッて押すだけだと、あれですよね、マガジン落としてみたいな感じだね。マガジンの数とかね、重要ですね、このゲーム。面白い。慣れるとね、すごく、あれですね、結構動きやすいし、面白いですよ。Lead up to mission control, Sandman. I made contact with an Aegis worker. I followed the protocol. I followed the protocol. I'm now heading to the control room. ゲームのプロトコルに従っただけで。Copy that. This all brings back memories from 94. さあ、イルカー的。予告編じゃこの辺いなかったけどね。予告編しか体験版プロトタイプなんですよ。Orders are When you finally get your ass out of that chopper and onto the battlefield, we'll talk about it. Proceeding to objective. Over. これが正規の、体験版として出したらしいんでね。前に紹介したやつは、本当テスト的に、ちょっとだけ変えれるところあったら変えようみたいにね、出したみたいなんですけどね。まあ、大きくは変わってないでしょうね。時間的にそう、何週間もあったわけじゃないけどね。Someone must have had a lot of fun down here. ここで、あ、やっぱ自分でやると違うね。全然違うわ。なんか楽しさが全然違う。これはダイアリー。アドミラルズダイアリーって書いてある。731って書いてあるユニット。731部隊のことも書いてあるんだ。あ、これじゃあ、字幕つけとくんで、全部はきっちり書かないと思うけど、スペース的に。よかったらね。興味ある方は一時停止で読んでみてください。ああ、なるほどね。あ、ここにもう731部隊のヒントが出てたんだ。ああ、わかったわかった。最初なんか、みんなが死んだ、なんか殺されたみたいな恨みの文章しかないのかなと思ったけど。囚人。囚人。ゾンビみたいなこと囚人って呼んでたの。ってことなのかな。E400 型ね。ちゃんと書いてあるね。2番艦が大阪を出てドイツに向かったのみたいなこと書いてあるね。あ、ドイツにも届けてたんだっていう話なんだね。あ、もうドイツとかも出てきそうだね。じゃあ2番艦の話。面白そう。あ、オーバードースね。これ、プチューンの。スティンピストル。面白いよ。アイテム。いいじゃないか。これは、回復薬が Q で使うと。あ、E で、クイックで使うアイテムを選択して、とか、ことだね。走ってく、走ってく。無視、無視、無視、無視。よし、来たぞ。いいぞ、これ。あ、いいな。走れるのいいな。結構ね、動きも滑らかですね。走っても。主人公とか、あの辺はきっちり作り込まれてますね。でも、ムービーの人とかは、ちょっとやっぱり、あれなんだろうね。そこまでお金をかけられなかったんだろうね。専門家入れられなかったのかもね、やっぱり。ちょっとマネキンチックだよね。慣れるとね、慣れるとなんか愛着湧きそうな感じだけど。大丈夫そうだけどね。草バルーン。ああ、いい。すごくいい。カメラ。この時代にカメラ、監視カメラな、あったっけあんなの。何これ。ああ、ここね。最初の謎解き。このメールがね、前の紹介動画で教えてくれたコメントがあったんだけど、エイダ・ウォンって書いてあるって言うんだよね。見てみようね。あった。メッセージ2、エイダ・ウォン。エイダって書いてあるね。ああ。いやー、エイダ・ウォンとかみたいなのもね、なんか出てくるんだね。面白い。これパソコンに書いてあったルームをグリーンにすればいいんだろ？要するに。で、レッドのところはレッドのまんま、みたいなね。体験版やってる人でね、もし、この辺の謎解きわかんなかったら、ぜひね、参考にしてみてください。ちょっと英語だからね。英語読めない人にはね、解けない謎解きもね、後半出てくるから、やばいっすね。あれはやばかった、私は。あー、来たー来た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 ブーンほいーパーチあれなんか、あー、もうやっつけたのかな。あと2発で死ぬのかな、ヘッドショット。なんかこの辺がよくわかんないんでね、3発だったり4発だったりすることもあるし、
クリティカルみたいなのもあるのかな、要素。いやいいね、楽しくなってきた。さあ始まりましたよ、ナイトメアじゃない、デイメアだね。デイメアが始まりました。ちなみにね、デイメアってパソコンで入力すると黙れって変換されるんだよねなんかねカチンとくんだけど、これもわざとなのかなみたいな。使った弾、マガジンはね、こうやって補充しとかないといけないんですよ。もう、やばいね、これ面白い。行くぞ！私はもう、こういうのは戦わない主義なんで。ラブ&ピース！ラブ&ピース！こいつ無視しよう、無視。もういい。今度は戦わない。ラブ&ピースですよ。さあ、動き出してる。お前は、そしてパンチ！あれ？あ、雑魚ゾンビは2発で死ぬのかな？こんな感じ？大丈夫？ここで電源入れるんだよね。はい。これで、屋根が開いていく。いい感じだ。あ、で、このエレベーターを持ち上げて、タンクをもヘリにつなげるんだよね。はい。派手スマホ見てる間にも来るのが、すごいすごい。これはすごい。あ、そういうことだから、アイテム欄開けてる間も敵が動けるとかなんだね。だその辺を、だ難易度ちょっと上げてる感じだよね。臨場感いいですよ、これ。だから縦読みで読みにくくしてんだよね。実際そんなの読んでる暇ないだろうということをしたいのかな。そういう気分を味合わせたいっていうことだよね。この間も敵が後ろで動いてくれるのいいね。あー。リロードね、してる間に敵がこう近づいてきちゃう。それでもそれも見えるということだよね。ああ、できたね。There's something down below. It looks like a huge submarine with markings that resemble biohazard symbols. And could the flag really be Japanese? E400 型は1番艦ってことですよね。2番艦はね、ドイツの秘密研究所に向かったらしいですよ。ドイツ行くのかな？ありそうだね。E400 型潜水艦の説明また同じの出しときますけれどもね、もう超兵器ですよ。調べたら。超兵器を日本が開発してたんですね。すごいですよ。いや、それをね、わざわざね、イタリアの人たちが調べてね、ゲームに入れてくれるっていうのが嬉しいよね。よし、来た。はい！せい！そうだ！ 3 発で死なないんだから、うわぁ！すなんだよな、さっき2発で死んだじゃないか。なんてこった。やばい、やられた。まずいぞ。こっちか！こっち行けばいいのか。こっち閉まってなかった。あ、クレーン上げるんだよね、確か。クレーンのとこ行こう。走る。走ってすり抜けていく。バイはね、戦っちゃいけないから。逃げれるとこは逃げていかないといけないからね。私逃げていくスタイル。エレベーターが上がってく。ああ、いいね。いい感じですよ、この辺は。うん。これで広くなったから動きやすくなってきた。走れるから、いろんなことができる。いやー、R2 でね、弾切れに相当苦しめられたから、いきなり初見でハードコアに突っ込んでたんだけど、あー、なんかある。よし、俺もらっとこう。走ってすり抜ける。シャ。もう逃げにはね、定評あるから、私。この手のゲーム、R2 で相当、おらー！あれなんで殴れないの？助けてー！やめて！ごめんなさい！近づかないでー！ちょっと待って、なんで？入っちゃう。こういうの入ったもの勝ちですよ。あ、スタミナ切れだ。あー、殴るとそうだが、走り続けたから、スタミナ切れになっちゃったね。ヒットポイント 50% まで減っちゃったね。このクイックメニューもいいね。いる？来たよ、研究室。どこにいる？これな、なんかあれだよね。体験版のやつだと、ボスみたいの出てきたよね。J ゾンビ。J ゾンビ出てきたよね。弾は大丈夫。あんまりないな。よし。こっちの、4発マガジン。10発と4発。なんでマガジン2つ持ってんだ、私。取ったのかな、知らない間に。もう見てる暇がないから。見てる余裕がないみたいなね。あ、いた。なんかいる。あれか。よし。バーン！2発だ。この彼は2発。これはあれかな？スティンピストルの材料になるやつだね。あー、わかった。あれと、
何かを混ぜるとスチームピストルになるんでね。何これ、パソコンだ、サーバー、なんか宣伝かな、あっちに行くのかな。これでハッキングだね。ハッキングシステム来た。よーし、ハッキングして開けてこうね。いないよね。何これ、なんかお風呂みたいになってるけど。ハッキングスタート。ハデスダモホスタートハッキングプロセス、イエス。これでこう当て、あ、ボタンを押すんだよね。はい、バッチリ。失敗するとさっき今取ったオーバーライドケーブルっていうのがなくなっちゃうんだけど、成功する分にはなくならないみたいですね、これ。さあさあさあ、どういうトラップが仕掛けられている。あ、これサブマシンガンのマガジンじゃない。やった、いいぞいいぞ。なんだこれは、後でゆっくり読もうよし、弾がる。あ、これは回復スティームピストル、いいね。あとはもうない感じ。なんかちょっと古い感じのなんかコンソールがいいねこの辺はちょっと古い感じを出してるのかな。あー、すごいすごい、いいんじゃない。何これ、あれ、あ、持てない、このドアも入れない。じゃあ次行こう。さあ戻ると出てくる、わーって出てくる。出てこない。ここは、あー、いるんじゃない。あ、クラゲいない。大丈夫大丈夫かな。あ、今いるよね。あー、見える見えた見えた、手が見えるぞ。おい、あれ、あ、しまった。何やるな。クラゲ、クラゲ、クリボー、クリボールームだな。あー、ちょっと待てやばい、どうでしょう。走り、走り抜けよ、もう。それー、おー、かかってこい。来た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 。あー、結構早いな。うわー、宇宙服。うわー、スペース、スペースーツ。やばいよ、スペースーツゾンビ。S ゾンビ。あー、これがあの謎解きのやつだね、タンクの。わかったわかった。なんか落としたってなってる。私もしかして、マガジン落とした？あ、知らない間にマガジン落としてた。あぶねえ。ファーストリロードしちゃったね、ファーストリロード。さて、この、1がマイナス15度とかなんか。あー、いろいろある感じ。あー、すげえ。このキノコにも何か秘密があるって言ってたんだけど、あ、キノコじゃない。クラゲ？クラゲ？グリーンのなんか、あれ、GFP をどうのこうのって話。グリーンフローリーセンスプロテインがどうのとか。あ、ちょっとこの辺はよくわかんないな。なんかね、公式のツイッターではね、このクラゲには秘密があるんだけど、分かった人いるかなみたいに出てましたね。あ、ポラックスをまず取ってこないといけないと。はい、これだよね。なんとなくは分かるんだ。理屈は分からないんだけど、この1に、1をとにかく冷やせ、かなんかね、するっていうことらしいんだ。よく分からない。どうしてそうなるかは私にも分からない。それはね、いろいろ世の中には知らない方がいいこともある。うん。だが、私は予告編とかをいろいろ見た結果ですね、予告編というか、あの体験版の、プレイ体験版みたいなやつの動画を見た限り、ここに集めると、2番をとにかくゼロにして、あの1に全部集めて、あの、あと3番を空にすると開くの。よくわかんないけど、そういうことらしいんだな。うん。まあね、詰まっちゃった人はぜひね、この辺の攻略を参考にしてみてください。うん。役に立つから。なんでこうなるのかなって思うんだけどね。大丈夫そうだ。このクラゲが襲ってくるとかあるのかな。触手プレイとかある？そろそろあれだよね。ボス、J が出てくるんだよね、確か。J の、あ、これとこれ、あ、ラインが2本だと、強化弾なんだね。あ、プラスってついたね、マガジンに。あー、わかったわかった。アイコンちっちゃいな。かろうじて見えるレベルですね。かろうじて見えるレベル。まあ、読まないんだね。読んじゃいけないんだろうね。もうとにかく、アイコンとかのパッパっていうので、
判断しないといけないみたいな感じだね。まあ、ちょっと、ね、98年の最先端だけど、今の時代からすると結構不便みたいな、なんかそんな感じ。それを表現したいみたいな。クイックメニュー便利だね。あれヒットポイント回復しないんだけど、どういうこと？プシューしたのはね、なんで回復しないんだ。あー、やっぱりジェイゾンビ。ジャップが来たな、ジャップ。さあ、勝負だ。はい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 、あー、ドリャウドリャウ、あ、倒れた。よし、今だ、ヘッドショットだーで、どうだ、ほら、死ねー。やった、まだ生きてる、まだ生きてる、ちょっと待って、ダッシュやったぞ。これダッシュで、おお、お前もダッシュできるのか、ずるいぞ。スタミナゲージないんだろう、どうせ。やばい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 、これインセンスアタック、よっしゃ。これであれだね、もうマガジンないから、サブマスエンでとどめを刺す。死んだ死んだ死んだ、あー、死んだ感じ。これ近接いいね、このパンチパンチいいよ、メリーアタック。いや、これでマガジンに補充しなきゃいけない。戦闘中にだからマガジンを補充するって相当大変だね。これは面白いわ。やばいね、初見殺しだねしまったーって時にはもう遅いみたいなね。だ、常にこういう隙があったら準備してみたいな、常に万全の状態を維持しないといけないみたいなね。いや、なかなかの難易度ですよ、これ。面白い。これ、ピクピクしてくる。復活しないよね。大丈夫？どう？状況は。サブマシンの弾が結構あるね。大丈夫そうだね。これで、こっちのマガジンも補充しとこう。で、オーバーライドケーブル。ヒットポイント 50%。ノーダメージだったからね。大丈夫だ。いや、メリーアタックをね、うまく絡めていくといいかもしれない。ただ、ゾンビの吸い込みの方が強いから、これで、ウイルス。J ウイルスを。ポラックスバイラスを、ね、手に入れたと。PLX731 サンプル secured. En route to second helipad for extraction. Do you copy? Good job, agent. But I'm afraid I have some bad news. 何？ The objective of this operation has been updated. Agent Krychek and Wes have disappeared. And until they've been found, we can't allow you to leave the building.なんだと？ Your objective is to complete the mission of the Epsilon team and download all the research data on your DID. Please confirm status update. Over. 了解した。Your objective confirmed. On my way. Over. これよりイプシロンチームの救出に向かう。なんか、Sure. I'm just a war dog after all. これ主人公ヒールっぽいけど、どうなるんだろうね。本当ストーリーも面白いね。なかなか気合入ってるというか、ちょっとムービー長いけど、でもまあね、ストーリー重視なんだね。よし、行くぞ。さあ、出てこい。どうなってる？かかってこいよ。